皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は日本の政治、石破政権についてです。石破総理の所信表明演説が行われました。国会中継を見ていたのですが、野党からの激しいヤジに遭い、石破総理も一段声量を上げる形でこれに対抗するといった場面が見られました。こうした野党からのヤジというのは、どの政権においても行われるのですが、今回はちょっと私も賛同したくなる気持ちもわかるような状況となっています。今回の動画では石破総理のその変節ぶり、ブレまくっている様子について解説していこうと思います。まず第一に石破総理についての話をするときに大事なのは、彼が長年与党内の野党という立場を取っていたことです。安倍政権の時には安倍政権を批判し、岸田政権の時には岸田政権を批判する。そのようにして政権に対する反対意見を言うことによって、あたかも今の政権よりも自分の方がうまくできるかのような幻想をうまく作り出してきました。それを助長してきたのが報道機関です。取り上げる回数が増えれば増えるほど接触回数が増えて見知った人となります。そのために全国的にも今の政権に問題があると考える人たちの中には、野党には任せたくないんだけれども、そう考えた時の選択肢として与党内野党である石破氏を応援したいと思う人たちがいるわけです。また石破氏は与党内における重要なポストに就くことがありませんから、地方をよく回って自民党支持者の人たちとの直接対話を通じて自分の支持者を増やしていったと言われています。さて、そのような立場であった石破氏が自民党総裁選においてもやはり政権に対する批判票を集める形で言動を繰り返していました。今回行われた所信表明演説と直接つながりのある部分では、政治パーティーの収支報告書に未記載があり、それが安倍派の議員が際立って多かったことから、これらの人たちを野党側の批判としては裏金議員というレッテルを貼っていました。この問題に対する対応として政治資金規正法の改正が行われました。ところがこの政治資金改正、ものすごくざるな規制しかかけられておらず、岸田政権にとって最も失敗した政策の一つです。ですからこれを是正して政治資金の流れを透明化し、問題行動が起こらないように再度法律を改正するといったことが必要となります。少なくとも石破総理は総裁選のその最中においては、これは非常に論議が必要であり、改正が必要であるといった話などにもかなり前向きに取り組んでいました。そのために収支報告書に未記載があった議員たち、特に安倍派の人たちに対して、あたかも選挙になったら自民党として公認を与えず、それぞれの選挙区で国民の審判を仰ぐべきだといったような意向を示していました。ところが石破氏が総理になった後においては、現在報道されているところによれば、自民党内部における調査も一通り終わり、処分も終わった。また警察の捜査によってすでに逮捕されるような人物についてはもう逮捕されたんだから、処分はこれで終わり。自民党としては収支報告書に未記載があった人物たちについても自民党の公認を与え、さらにはたとえ選挙区で落選したとしても比例復活するように比例側の方でも重複立候補を認めるというようなことが報道されました。このような総裁選の時の立場とかなりガラッと変わったことにより、国会で行われた所信表明演説でも国民の理解を求める納得できるような政治を行うんだというような表明をした石破氏に対して、ルールを守れと言っているあなたがおかしなことをやってるじゃないかと大いに批判が行われたわけです。ただしこの点については石破氏が報道では裏金議員と呼ばれるような人たちに対して公認を与え、比例にも重複立候補が可能だという話についてはまだ全く決めておらず、報道は先走ったものであると牽制しました。こうした発言もまたその後どうなるかといったところを追っていけば、発言のブレといったものをさらに注目され、批判の対象となりかねないと思います。当初の意思であった問題点について再度検証し、この点について野党と議論するといった部分を本来であれば突き通すべきだったでしょう。例えば政治資金改正、この部分についてもう最初から取り組んで、それが終わった後で総選挙といったちょっと時間がかかってもやるべきことをやるといった方針を示すことも私は手だったと思います。例えば政治資金の
規制法をどの点について改正するか、また関連の政治資金の透明化で何をすべきかといった話は様々議題が上がっていますが、野党の指摘しているポイントについてかなりこれを取り入れてしまえば話はサクサクと進んでいくこととなります。例えば企業団体献金の禁止、政治パーティーであれば外国法人、外国人の購入禁止、パーティー券購入にあたっては、お金の流れを記録しやすいように、そして不正が起こりにくいようにするために、銀行振込かクレジットカード決済のような形で行い、現金決済を禁止するといったやり方、元文通費の領収書全公開、いわゆる使途不明金をなくそうという話、こうした岸田政権ではできなかったことをやりましたよというのを一つ実績として作るというのは、私はやり方としてはありだったと思います。そして現在の石破総理がそうしたことをやらずに、さっさと解散して、そして選挙で勝ったんだからもうこの議員について何か言うのはやめようみたいな話でうやむやにしようとしているのは私はやり方としては邪道だと思います。ただし邪道ではあるけれども同時に選挙で勝つための戦略としては有効かもしれません。特に現在においては野党側がどのようにして石破総理と戦うかといったこの戦いにおいて準備が全く不足しています。現在の選挙制度においては小選挙区ですから、それぞれの選挙区で国会議員になれるのは1人です。ですから、与野党対決の時に野党側が3人も4人もいれば、それぞれの票はばらけてしまい、結局のところ基礎票のある自民党、公明党の調整した後の立候補者が票を集めて勝利する形が各地で発生してしまいます。それだと自民党の議員が大幅に減るといったことがなく、現状維持か現状からちょっと減ったぐらいに収まってしまいます。少なくとも石破総理に対して強い影響力を持っているとされる自民党の有力者の影響力は、そうした野党側が全く力を結集できていないうちに選挙になれば自民党は大負けすることはないだろうということを考えて早期解散を打ち出しています。そして石破総理は総裁選の時には議論を尽くしてからといった話を自ら投げ去ってこの選挙に臨もうとしています。このようなブレまくる石破総理というのはそれぞれの局面でちょっと話を分けて考える必要があります。この動画でこの最初から話してきた政治資金規正法の改正の話や野党と議論した上でそれから選挙だといった話を自らちゃぶ台返ししてしまった話などは私は評価としては悪くつけています。一方において変わったことによって少しまともになった話もあります。例えば安全保障問題では石破総理はアジア版 NATO といったことを構想として掲げました。NATO というのは加盟国の間における相互防衛義務を負うような形となっていて非常にレベルの高いものです。加盟している国どこかが攻撃されたら攻撃されていない別の国も加盟しているんだからあなたも参戦してね、それは自動的にやるものですよというこの防衛協定は現実問題としてはアジアではなかなか成り立たないものです。特に想定されている敵である中国に対してアジア各国は本格的な国家間戦争になることを恐れており、アジア版 NATO が結成されたとしてもそこに加盟することそれ自体が危険性があると考え乗ってこない可能性が高いです。また日本国内の問題としても憲法上そのような相互防衛協定が許されるわけもなく憲法改正が最初に必要ではないかといった議論などもあります。この話についてはインド太平洋戦略においてインドを少しでも日本の味方につけようとした外交戦略が安倍政権時代から連綿と続けられてきました。しかし石破総理が掲げたアジア版 NATO 構想に対してはインドは明確にこれに参加せずといったことを表明しており、インドの態度を硬化させることとなってしまいました。インドは核兵器保有国で地域大国であり、どこかの国と明確な同盟関係を結ばないことを国の基本方針としています。日本がアジア版 NATO を結成しようとするのであれば、その日本との関係も見直さざるを得ないというのがインドの答えとなってしまうのです。このような動きを強めることになってしまえば、これまで続けられてきたインド太平洋戦略に傷をつけることとなってしまいます。今回の所信表明演説はその点について強く言及することはなかったため、おそらくブレまくる方針の一つとしてアジア版 NATO はこれから無産しようとしています。この点については良かったブレだと思います。そして経済問題について言っても石破総理の方針は以前からの持論、総裁選の時の主張、そして現在においてすでに
ブレまくっています。ただし、ブレまくることによってもしかしたら良い方向に向かう可能性も出てきています。例えば石破総理は彼の持論的には緊縮財政派だと見られています。政府による財政支出を減らすことによってプライマリーバランスの黒字化を目指すという財務省の方針を採用するのではないかと言われていました。しかし、そのような方針を掲げたことによって少なくとも株式市場には拒否反応が出ていました。そのため石破総裁誕生のニュースのその後における営業日においては株式市場は大きな下落を見せました。しかしそのような反動もあってか石破氏は岸田政権の行ってきた経済政策を引き継ぐという話へと修正を図っています。また以前は言っていた金融所得課税の増税、その点について言っても今は鳴りを潜めています。さらには法人税増税についてもやはりこれについても強く打ち出すことをやめているような雰囲気があります。さらには日本銀行の利上げに関しても牽制を行うようになりました。金利のある世界へと戻していこうという動きについても石破総理は以前は語っていました。しかし現在の状況においては利上げできる状況ではなくあくまでも試験ではあるものの利上げについては否定的であるといったことを述べました。これもまた金融界にとっては石破総理の経済金融政策について変更されていたのではないかといったところから株価やもしくは為替市場に影響を与えるものとなりました。まず最初に言っておかなければならないのは私は現状においてはまだまだ積極財政を続けるべき場面だと思っています。また経済状況について言っても今が絶好調といったような認識は全くなくまだまだ日本経済の足腰は十分なものではないことから利上げについても非常に慎重に行うべきだと思います。そのような風に考えている私から見てば石破氏が与党内野党として緊縮財政派だったことからこの方針を改めてくれるというのであればこの変わりようというのは歓迎することだと思います。しかし日本において選挙間近の今の状況の中において石破総理の発言の中には非常に危ういものがあります。まず第一にばらまき政策を一気に行おうとしていることです。地方創生、地方の経済浮揚のためには政府はもっとやれることがあるとしている石破総理なわけですが、その手段として地方にお金をもっともっとばらまくべきだ。そして低所得者の人たちにももっと給付金を出すべきだという話をしています。この政策は明らかに緊縮財政派の意見としてはちょっと言えないものですから、この点もお金を出すことそれ自体は良いのです。しかし問題なのは石破総理の場合だと地方にお金をいっぱい出すにしてもそのお金を何に使うのかといった点についてのビジョンが全く見えていないところが私は非常に気にかかります。単にお金を出すだけというのであればそのお金は非常に無駄遣いされる危険性があります。また低所得者の人たちに対する給付金をいっぱい出しましょうという話についても、確かに生活が苦しい人たちに対する支援は必要です。しかしそのお金を得るために例えば社会保険料を増額してそこからみんなに巻きますよといった話では現役世代を単純に苦しめるだけでそれは少子化を加速させる政策となります。これから石破総理は解散総選挙のために選挙に臨むための公約、主だった政策について具体的に話を始めることでしょう。全部が全部悪い政策になるといったことは当然ないわけですが、自分がやるつもりがなかったのではないか、そうした批評家めいた部分についてこれから日本の政治はどこに向かうのか私はかなり不安です。というわけで今回は石破総理の現時点での行動が議員時代と総裁選の戦っていた時の主張、そして現在の総理としての発言、かなりブレまくっている点についての指摘を行ってきました。ブレまくった結果としてまともな政権になれば良いのですが、しかしそのようなブレまくっている総理を信頼できるかといえば信頼できないわけで、日本人にとって苦難の時代はまだまだ続きそうだと思いました。皆さんはどのように思われたでしょうか。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックとあなたの感想コメントよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。